ったところでしょうか。さて、今回の軽トラックマルシェに登場いただいておりますお店の方々にちょっとインタビューをしてみたいと思います。おはようございます。三本木農業高等学校の皆さんなんですが、生徒さんはここ2人、はい、で後ろにいる人たち保護者、あ、失礼いたしました。先生でございました。お父さん、ね、お父さんとお兄ちゃんとお母さんとってね。はい。今日の売りはどれが一番メインでしょうか。ちょっと喋ってもらっていいかな。はい。今日でカレーライス、シチュー、こっちにね。あと何作ったらいい？じゃがいもで。肉じゃががいいと思います。ピンポン、肉じゃがですね。はい、ありがとうございます。なんかこの間とあの売り子が違うようですけども。この前とメンバーが違うんですけど、ちょっとお名前教えてくれる？農業経済科の豊川直美です。はい、もう一人は？豊川美久です。え、豊川、豊川。美久ちゃんと、豊川、豊川だよね。え、ちょっと待って、ね。似てるじゃん。あ、本当だ。帽子かぶってるからあんまり気にしてなかったけど、双子なんだ。すごいですね。普通双子って仲悪いって言わない？仲いいよね。仲いいです。仲いいだって。でも男の子は奪い合うとかない。いやでも、あれ、双子に農業高等学校って毎年双子さんいません？去年の卒業生もいましたよね。毎年いますよね。どうやって選ぶんですか？あれは。やっぱ双子だからもう絶対合格。ねえ。いや、本当に、あ、かわいい。かわいいね、かわいい。ね、はい、今日頑張っていきましょうね。じゃあこれ全部ちゃおうね、今日頑張ってね。ありがとうございます。はい、どうもありがとうございます。はい、あ、先生、いつもお世話になってます。ありがとうございます。はい、こちら、この間からわら焼き、わら焼きショップ杉野さんに来ていただいてます。おー、ジュージュー、いい感じで今。はい、はい、ちょっと宣伝お願いします。はい、おはようございます。おはようございます。バレー焼き商辻野です。はい、本日いつもなら200円のバラコロが今日は特別に100円で販売しております。なんで辻野オリジナルなのでぜひ皆さんお召し上がりください。あと今日限定のバレー焼きバーガーもご用意しております。これも今日限定なのでお早めにどうぞ。お待ちしております。お客さん来ましたよ。はい、どうもありがとうございます。お客様です。はい、ありがとうございます。じゃあね、バレー焼きショップ藤野さんに登場いただきました。はい、そしてここあんずでしょ、桃でしょ、わ、すごいです。ブルーベリーもあります。おはようございます。おはようございます。いつもお世話になってます。お店の紹介していただけますか。はい、名前は払っています。西村のいいです。はい、今日は桃、トウモロコシ、フルーツ、ビーマン、海など格安で販売しております。よろしくお願いいたします。はい、どうもありがとうございます。西村農園さん、今電話かかってきましたので。そうそうそう、悪いね、今朝取ってきたんだって。今朝もうね、朝取ったばっかりのトウモロコシ、あんまり忙しいって。すごいですね、桃、やっぱ夏だなって感じますね。桃、ありがとう。はい、どうもありがとうございます。ここ、はい、つくらさん、おはようございます。いつもお世話になってます。今日どれが一番売りですか？トウモロコシ。あ、隠してます。トウモロコシのキャベツでしょ？このキャベツ一つでした？50円。あれ、大変ですか？50円のキャベツと。いつも控えめな、福田さん。シャイな感じの。シャイな、シャイめな方なんですけど、私が代弁しても、あと今シソの葉ね、みんな欲しがってるんです。時期的に埋めつけたりするのに。そうそうそう、シソの葉もすごい、ね、赤シソ200円あります。これはなんと一束赤シソ200円、赤シソ200円。これ私も今日買ってこう1個取ってても、わー、取れないでね。はい、はい、次にシソ、はい、どうもありがとうございます。はい、そしてここソーセス駅そば、おはようございます。また例のごとく宣伝をお願いします。はい、はい、当店駅そばコーナーです。今日は新商品で和風ラーメンをお持ちしております。ぜひあの、お機会にお召し上がりください。よろしくお願いします。はい、どうもありがとうございます。和風ラーメンが焼きそばラーメン、すごいですね。いや、またここがね、あの、成分がいい感じでね。これ、富士屋ホテル特製ですよ。あ、こちらの富士屋ホテル。うちは昨日、富士屋ホテルランチ行きましたね。美味しかったな。本当に。
黒字になってますます元気な方ですからね。よかったね。和風ラーメンセットと今日のおすすめ。はい、そうですね。焼きそばとあります。ありがとう。はい、焼きそばちゃんコーナーでした。おはようございます。こちらのお店の紹介をしてほしいんですけど、一言お願いいたします。はい。山田幸男さんです。はい。新鮮な野菜なので、どうぞ。ゆきおさんっていうのは旦那さんかね。あ、あのうちの父です。いや、お父様、はい、お父様今日来てない。娘、娘が何子さんですか。まゆみです。まゆみさん、ゆり子はやっぱり娘の方がいいってことだね。まゆみさん、お山田さんのところです。トマトいいね。新鮮なトマトとナスと並んでますね。頑張ってやりましょう。ぜひおすすめのトマトとナス、はい、お山田さんね、はい、ありがとう。お山田さんのお店で花もありますね。お花もありますね。だもんね。ありがとうございます。はい、そしてここすごいね。ここは人気の、今年入って毎回参加いただいております。おー、こちらですが、ジャンボ400円でしょ、ね、ここに新宿、今日ウニです。あ、違った、小屋ですよ。どこが間違えました。宣伝の小屋です。すごいね。ちょっとすいません、持ち上げてみていただけませんか。お客さん、これちょっと触ったことありますか。これ、これ、これ何ですか、これ、これ、ちょっと持ってみてくれますか。ほやほや。わー、すごい。これ、なんでこれ口が立たんあるんですかね。カトツクツだ。いや、いや、あ、こっちが口で、こっちがうんちの方じゃない。こっちが口だ。あ、そうなの。うわ、ちゃんと出てるので。あ、そうなんだ。こっちが口だけダメだ。はぁ、これを天然のホヤ、焼いて食べると最高。あ、うまい、うまい、うまい。もう一回喋る。天然のホヤ、天然のホヤは焼いて食べると最高の味。おいしそうな顔して喋るよね。世界でここよりありません。いいね、世界で。ありがとうございます。いやいや、いつも人気のね。が今回も5つ、5個出してますよ。ほら、5個、1、2、3、5個だよ。今ホヤが大変ですよ。ホタテが大変ですね。ホタテの足、5個もついてね。大きい。一生懸命焼いてますね。ホタテとウニですね。ホタテ、あ、ホタテ。ウニじゃない、ホヤ。ホヤの味噌焼きと。はい、はい、はい。はい、はい、お買い上げありがとう。ありがとうございます。はい、そしてこちらのお店。山広さんとこで人気ナンバーワン。人気ナンバーワン。花もあるでしょ。ブルーベリーでしょ。プラムでしょ。グレープフルーツ。はい。これがすごいね。キウイにフルーツと。果物屋さんそのままですね。さて、なんたって今お盆だからお花もいっぱい持ってきていただいてました。はい、いいですね。おい、ほら、すごいよ。花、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 花を売る花売り娘。やったー。花売り、バカも若くなる。どこに売るの。バナ、今バーって言ったんです。バナ、バナ、ね、花売りバナと言っておりますが、じゃあ一言ちょっと宣伝を。はい。なんにも綺麗なものばかりですけど、売るものは女性のものでした。でも頑張りますね。はい、ありがとうございます。本当にでも、果物や野菜がさ、さらに山城さん。で、今日は品川さんテント張ってます。あー、新聞ね。あー、すごいね。東日報ですね。東日報ののれんね。のれんというか、すだれというか、考えましたね。いやー、作ってる。いやいやいや。ここは太陽熱発電、太陽光発電ですね。始めませんか。CO2。あ、裏へ回ってみましょう。こっちが裏ですね。表行ってみましょうか。大きく OK。あ、こっちだ。おお、おお、中は若々しい、すがすがしい。おい、高田さんのところ、こちらを紹介していただけますか。はい。はい、今日持ってるのはですね、太陽光発電システムと、あとあの電気バイク。これね、はい。こちらの展示をしております。はい。これ今日乗れるんですか。
一応乗っても良いです。ヘルメットも手は来てるんですけども。はいはいはい。無理のないように。はい。はいはい、すごいね。これが太陽光パネルです。すごいです。これ見てください。太陽光パネル。1枚の発電量が95W。全然ピンとこないですけどもね。すぐ分かんないんですが。100ワットの電球箱に並んでるの。昨日勉強しようっと。本当に。ありがとうね。はい。はい。では、こちらで電気で走る電動バイク。こちらもご用意してました。おお。何この黒いの。真っ黒黒っけ。黒だらけ。はい。この黒の寿司は、おでんでしょ、まんじゅうでしょ、わかさぎ。わかさぎがさらっと、東北温泉。いいですね。はい。ちょっと設定をお願いできますか。今日も黒餅寿司ですから、うんうん、もう健康食品、黒寿司食べて、美人の湯に入って、美人の湯、うんうん、あ、東北温泉入ったことあります？まだない。すごいんですよ、真っ黒ですよ、あの若がいて、もう一度、嫁さんになります。あら、いいことね、若がいて、もう一度お嫁さんだって。ほら、例の なんだっけ、エイトライン、エイトラインのクーポンで270円の入浴料が100円になる。あれがもうね、売り切れなんですよ。普段200ドル入れるの。いやいや、昨日私ね、アートステーション行ったらね、なかったの。なんか一番人気みたいな。いや、あるよ。はい、なんかスタッフが奥の方にいな、はい。今日は暑いもんだから、判定も来てない。ね、ああ、前回ね。黒まんじゅう、黒さき食べましたけどね。これつまんでいいですよ、どうぞ。これね、ちょっと甘めでいいね。甘いの？甘い。ね、うん、あ、食べたい、これ。うん。あ、なんか美人のお嬢さん。食べたそうなんだ。若さぎからどうですか。若さぎ。いただきました。ありがとうございます。また後ほどお願いします。先の社会の甘すぎまた朝ごはんまだの方、ご飯いっぱいあります、ここに。ね、赤飯から赤ご飯。あ、よもぎ団子もありますね。じゃあ、一言、全然。昨日だから。赤飯を持ってまいりました。あとはね。の塩漬け、わらび塩漬け、カノカノ塩漬けです。なんだ、カノカ、キノコね。はい、そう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 。ね、いいですね。いつも手作りで人気のお店。すごいです。はい。ね、美人で、ね、美人で、ありがとうございます。もうお盆用品がここにたくさん揃ってありますので、アシスタントがいつも、ガードマンみたいな。ガードマンが一人いますね。はい、ありがとうございます。またお願いいたします。こっちで行こうか。さて、続きましてこちらの、あなたもうやってますね。こんにちは。すごいです。もう鍋ですね。こちらのお店の紹介をお願いしていいですか。はい。田中さんの紹介のメインの、ね、商品はですね、このオリジナルのアーシパイプです。あ、オリジナルなんだ。はい、家庭菜園のビニールハウスにもいいし、車庫にもなるということですね。狭いところに、スペースをあまり取らずに有効に使えるということです。で、今日はあと、各種鉄鍋も持ってきてます。この辺ですね。おー、あと、すき焼き鍋、各種あります。それから、どっから手に入るんだろうね。これはですね、一人の食事にもね、楽しく簡単にできるということで、用意してあります。なんかクツクツ煮てますね。なんかこういうのって、なんかいいですね。この網もいいですね。なんか夜こう、ビール屋を飲んで。寂しいな、それ、一人だったら。ありがとうございます。自動車を売らない自動車紹介ですね。ね、自動車紹介っていう名前ね、田中さんとこね。ちょっと鍋買うと自動車がついてくるんじゃないですかね。さあ、次行きましょう。こんにちは。すごい。ほら。今年初めて見るかも。ほら。もしかして。生まれたてほやほやみんな。
今年ね、宮川さん、何だと思いますか？向子様、実はここにはね、クワガタ、はい、そうですね。ちょっとこの花見がちょっと変わってますね。そうですね。これが特徴なんだろうな。絵を描いてますね、この花見様。わって言ってる。すごい。あ、友達のわって言ってるんですね。すごいね。で今日今回初めての店です、ね、あ今年ね、今回初めて、今回初めて、だって夏しか来れないかもしれない。ということは夏以外は何やってるんですか？夏以外はもっと育ててるんだよね、カブトムシを。1年間かけて。仲良いお嬢さんがいらっしゃるみたいです、うん、なんかご家族ですか、うん、あ、いや友人です。あ、友人です。純粋なお友達だそうです。はい、これからでも見せてみていいでしょ。じゃあ国籍変更したんだろうね。すごいね。あれってこれほら暑いからさ、日差しを避けてこう陳列してますよね。ねえ、こっちへ移動してますね。生き物だもんね。すごいな。いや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 。買ってもらって、ちゃんと買ってもらうと。ありがとうございます。お、危険物。ねえ、危険物じゃないですか。ねえ、すっごいいっぱいあります。お店の紹介してくれますか？はい。何してるかなっていうのと、どっからいらっしゃったか、お店の名前で。それで40年近くお店出してます。丸越。ああ、4号線の、あ、左側の。はい、時々チラシ入ってきますよね。ああ、そこなんだ。すごいね。昔からの家庭金物の包丁とか、熊鈴みたいなのとか、まあ、ここら辺だと最近鍛冶屋さんがいなくなっちゃったからあまり出てないですけども、新潟の三条とか、産地ですよね、西の方で兵庫の三木とか、まあ、近くだと山形か、そうそうそう、このチラシ、時々見ますよ、国産刃物金物の店、オーダーメイド特注包丁。あ、包丁研ぎってのあるんですか？包丁研ぎは研ぎ屋さんに預けるんですか？ああ、そうなんですか。旦那さんがやるのかなと思って。お金取れることになってない。ああ、そうなんですけど、でも大事に使わないとね。じゃあなおさら。流行りってのある？使いづらかった。ちょっとした庭とかやるのだと、手が長くて、結構、手の大きさとか人それぞれだから、やっぱり持ってもらって、でやっぱり自分に合ったのを選んでもらうのが一番いいです。ほう、はい、今これからなんかで草刈りしなくちゃいけないからね、草との戦いだよね。草との戦いがあるので、みんなで手に合ったものをね、ちょっとこちら、ここは対面販売してるみたいですね、こうやってね。お客さんの雰囲気を見ながら。どんなのが欲しいのかなっていう相談を受けながら、手に取ってみるのもいいですね。商いの原点だね。すごいです。本当にあれ、有名な三条つばめとかいろんなところで、なんかバッチリしてるね。この辺がすごいよね。あ、そうなんだ。こうやってみてね。こうやってみると、やっぱりこっちが違うね。はい、ありがとうございます。すごいね。なんかすごいの見てます。何ですか、はまったね。なんかしばらくぶりに見るっていうか、なんか昭和を離れているというか。鳥かごじゃないの？これ鳥かごじゃないですよ。ネズミ、ネズミ。ネズミ。ネズミのお宿。ダブルになってるね。うん。これ一回出ても二度と出られないってやつ。
ね、何匹も取れるやつ、ちょっと待ってください、正式名は何ていうんですか。千匹取りって言うんですよ。え、誰に言うんですか、千匹取り。あ、ネズミを千匹取るっていうのが出てくるっていう商品名。知らなかったね。ここいいですね、4200円。でもすごい、千匹でネズミ取りで、わー、ちょっと入り口が狭くてあなたは入れないね。私は入れないね。いや、入ったら出られないこれ。ありがとう。なんだ、あら、ちょっと待ってください。野山を駆け回るネズミとかネズミです。ウサギ。あら、ライオンは来ないな。トラバサミとかいうやつか。トラバサミとか聞いたことあるな。トラは引っかかるから。ねえ、トラでも引っかかる。トラでも引っかかる。いやー、ゾウなんか引っかかったらどうなるんでしょうね。いっぱいあります。なかなかこうなんかめったに見られない。面白い店が。あのぜひ覗いてください。いらっしゃいませ。これで包丁なんかすごいです。まあ危険物は気をつけて。すごいすごい。もう本当はい、次、ありがとう。はい、次、よろしくお願いいたします。あー、ここすごい。朝通りトウモロコシ、朝通りのトウモロコシ、やだなぁ、のり巻き、でかいね、ナス、のり巻きとヤス、なにこのでかいの、どうしてこんなにこのナスでかいの、カピカだよ、これ、でっかいナスですね。こちらのご主人が育ったんじゃないですか。よく育てました。なかなか、こんなに大きく、なんか、スマートな感じの旦那様でしょ。ね、今日の朝ごはんとお昼にバッチリですね。はい、嬉野さん、いつもありがとうございます。先生お願いします。いつも大好評を得てます。唐揚げ200円、1パック200円です。今日はさらにパワーアップして、味もよく、量も数も背中でも揃えてますので、ぜひ皆さんご賞味ください。今日はサイドメニューと知ってますね。サイドメニューって言うと朝取り、これは東の団地の方で取りました。おお、あそこだな。全国の方で取りますので、朝早く4時頃取ってきました。ご苦労様です。皆さんお買い求めください。はい、ありがとうございました。嬉野さんはあちこち商売繁盛でね、すごいよね。はい、チェンマー、チェンちゃん、はいはい。はい、ダンドと書いてますね。はい、チェンさん、おはようございます。ね、今日のおすすめはどれ？今日のおすすめは、今日はトムヤンコン。何？トン、ほう、トムヤンコン。ハットハウス。と、ハルマキ。おー。カレーですか。食欲を誘いそうな。はい、ありがとうございます。そしてまたここにあるジュースもね、南国のマンゴーとか、おいよー、夏豆っていうね、1個100円ですって。あらやっぱこちらタイからいらした、タイ美人で、ね、なんか踊りもうまいね、一回見ましたね。今日は踊りはないんだろうね。はい、ありがとうございます。はい、おはようございます。はい、お、すごい、お、すごいです。うわ、何このでかさ。おお、すごい。紹介していただけますか。焼き小籠包です。焼き小籠包。お店は出してないんですけども、こういうイベントは、これから参加しようと思っています。素晴らしい。名前を。焼き小籠包です。焼き小籠包。ここお店の名前のれん、これ取っていただけますか。焼き小籠包って名前じゃないでしょう。焼き小籠包っていう名前。あ、そうなの。名前なんです。は、うん、十和田焼き小籠包、うん、頭に十和田がつくと、十和田焼き小籠包、十和田の豚肉の書いてある、ちょっと食材を買って、十和田焼き小籠包して、あれ、ごめんなさい、どこにあるの、知らなかったな。お店は出してない。あ、出してない。マルヒだ。マルヒや、ここだけよ。一年上返事する家でその形できるのも、でも手伝いは出ます。ちょっと待って、中国美人か。かなりだよこれ。俺は帽子で隠れてるけど。フェイフェイです。ここトポジウジさん、フェイフェイ、フェイフェイ、ありがとうございます。
なんか後ろでこう試すような顔してる人がいますね。ああ、そう、素晴らしい。おお、もう一回してあげてください。すいません。おお、あ、そうかそうか、オッケーオッケーオッケー。あ、じゃあお子様で。販売スタッフですね。いいね。ちょっと俺インタビューインタビューインタビュー。ニーハオ、ニーハオじゃないの？おお。ダメダメ、外の会社ダメだよ。まだカブトムシ買うほど人は儲かってないんだから、これからだからね。売り切れたらね、まあ、買うんだからね。まあまあじゃない。そその会社、俺。こんにちは。さっきはタイだったよ。で、ね、おぉ、フィリピン。ここ、国際通りですね。ほら、フィリピンの料理。おいしょ。はい、おはようございます。はい、今ね、一生懸命上げてますので、ね、はい、お忙しいです。あ、そうかそうか、中をね。はい。じゃあ、一言お願いします。ロンプや、お肉の春巻きです。あと、トロのは、おバナナの春巻き、おやつ。おやつね。うん、ロンピアは、お母さんか、つまみとかね。ロンピア、トロン。はフィリピンの春巻きのことね、ルンピア。しかし、遠回りながら。これ何？パイカ、豚肉のパイカ。豚肉。あ、パイカ、パイカ。これの名前はアドボ。ああ。なるほどね、すごいですね。で、ここもお肉がケーテリングやってましたから、なんでも、なんだっけ、フィリピンの料理。すごいね、左手を休めないよ、喋りながらで両手でね。どうもありがとうございます。あの奥にいるのは友達の娘ね。友達の娘ね。いいね。フィリピンの友達の娘。うちの軽トラックも国際的になったね。いいね。国際通りですね。ありがとうね。はい、ありがとうございます。はい、そしてこちらのお店、これはまたテントの中に似合ってもありますね、いっぱいね。はい、これ氷のできるコップもあるんだけど、かわいいね。いやいや、10円から。かわいいのがいっぱい。でもこれ10円、50円とかね、安いですね。売り子もかなりかわいい感じで、はい。売り子さん、おはようございます。ここのお店の紹介いただけますか？紹介、はい。ちょっとっていうお店なんですね。ちょっと、可愛い名前だね。うんうん、これはもう何でもあります、ここ。お洋服から小物から、もうたくさんありますね。はい、もうここはじゃあ皆さん掘り出し物ですね。そうですね。ちょうどステージに向かってすぐ。お、ミニコンまだもあるの？よかったね。はい、じゃあ頑張っていきましょう。どうも。詰め放題、500円。ね、すごいです、すごいです。はい、そんなわけで一通りぐるーっとお店を、あ、真ん中まだだった？やった。やったね。あ、そこやってない。やってない。そうだそうだ。まだでした。はい。そして、こちらなんですが、はい。お、みさんも。こっちからこっちから。はい、よー。七十分間。あ、違った。そうだね。七十分間。おはようございます。今日は何だろうな。おお、縁起物はね、絶対ここは幸せになるよね。ちょっと紹介いただけますか。いいことが、いいことがあるかも。いいことありそうだね。これ持って歩くとパチンコとかバッチリ？そうかな。お客さんが言っていたということで、ああ、これいろんな模様のようなとか種類がね。目が3つ、あ、チベット電池、宝の玉るつぼもつるとか、それからこれはここね、みんな、あ、これはハスの花なんだね。美と健康ですね。いいですね。災難を寄せつけない。ご利益がある。ね、この辺。ね、1500円。あ、ね、これ、ですよ。どうやって仕入れしたのかね。仕入れ。うん、不思議だね。仕入れどこからどうやってね、こういった幸せグッズをね、集めるの。幸せグッズはどこから仕入れてるんですか？中国系。ああ、中国行くんだ。そうすごいです。これ日本の屋ではないそうです。
すごいですね。チベットのね、いや、すごいね、なんか。この模様は何とも言えない。アンノンみたいな感じですごいですよ。うん、すごいです。はい。他にもたくさんあります。かわいいのがいっぱいで。はい。ぜひ、皆さんどうぞ、こちらの。シュックさんも本当に縁起のいいお店ですから。あれ、普段はあそこだっけ街中。中にお店がありますね。ね、そうだよね、ありがたいね。ありがとうございます。はい。でしょ。あれじゃあ最後行こう。ここ。フリーマーケット的ですね。100円均一。スーツ400円。300円、200円。じゃーん。なんか譲り合ってますね。はい、お願いします。初めてなのでマイクではちょっとまずいので、代わりに私が喋ります。そう、はい、ここは何ていうお店ですか？久保商店ですね。ありがとうございます。久保商店さんでは お皿から何からね、お洋服、バッグ、ね、何でもありますね。はい、あのバッグいいな。これを使ってるバッグね。失礼しました。だからいいんだよ、ね、いいのを使うんだよ。頑張ろうね。お、最後だ。はい、今日も元気爽やかにイケメン売り子お願いいたします。あ、皆さん、あ、入りました。皆さん、おはようございます。おはようございます。朝早くからお疲れ様です。何よ、スタッフみたいだよ。遅きました。だな、充電してたんで、きっと充電に時間かかってたりして。皆さんの中でも興味ある方、手が空いたらぜひ乗っていただければ。お嬢さん、はい、運転席いつでもさせていただきますので、よろしく。はい、お買い上げ。ちなみに去年から何回か出させていただいているんですが、この場ではまだ電気自動車決まっておりませんので、第一号の方には何か勝手に特典をつけさせていただくかもしれません。うちはいくらってしてるなんかアナウンスが終わったよ。ありがとう。以上で紹介終わりましたね。うん、ありがとうございます。いいですね。ちなみにこれ何本するんですか？376万。私の車が5台分くらいいるね。そうか。待ってね。長くて当たったら私も買うからね。全然待ってる顔じゃなかった今のね。そんなわけで一通りぐるーっとお店を回って